皆さんどうもこんにちは、ビューティーです。今回はドキマチョプラスの実況プレイをしていきたいと思います。ふみーん、どこに行ったんですかに。ん、あれはレンゲじゃないか。何を探しているんだ。また解説をやらされると厄介なので、ルル様は無視することを提案するのですよ。ふみーん、いってー。レンゲ、お前どっから出てきやがった。ふに、ネオポケくんはレンゲドンに聞きたいことがあるのですかに。欲しいもののことですかに。探し物のことですかに。全然聞いてねえよ。いや、お前がどうやって出てきたのかを知りてえよ。このゲオタ魔女がルル様を触死させるつもりですか。ふみゆ、ネオポケについていたストラップを落としてしまったのですよ。はて、ストラップですと。へえ、お前ストラップなんてつけてるんだ。可愛いところもあるんだな。にー、大事にしていたネオジオ仮面のストラップなのですよ。誰なんだよそれは。ネオジオ仮面の本名はゲーマントというのです。彼はネオジオのマスコットで、ゲームを愛している仮面男という設定でネオジオを宣伝するのが趣味なのです。よくいるタイプなのです。この世に二人といねえんだよそんなやつは。ネオジオ仮面の得意セリフは、すごいゲームを連れて帰ろうなのですよ。彼の日課はゲームショップに出かけ、ゲーム機を小脇に抱えて、ゲーマントに隠して持って帰ることなのです。っておい、ただの泥棒じゃねえか、それは。疲れた。しかし、SNK にもマスコットキャラがいるとは思わなかったのですよ。一般企業らしいところもあるのです。ルータンは何も分かっていないのです。昔のゲーム会社といったら、マスコットキャラが必ずいたものですよ。ゲ、また解説が始まるのです。言うんじゃなかったのですよ。ちなみに、諸説の事情で伏せ字やぼかしで表現するので、ご了承オーバーしてほしいのですよ。どうでもいい。レンゲドンのゲーム業界のマスコットキャラクターの歴史なのですよ。の巻なのですよ。で、ここは、とりあえず、カットします。で、終わった時にまた読もうと思います。さすがにこれを読むのは無理です、私も。早い。もうこれ絶対もうあれですよ、もう。これでもうよし、やりましょうがね、どこだ？ここは穴ですね。よくあるパターンがゲームを作ったらヒットして、そのキャラが人気になり、企業マスコット化したものなのです。例えばジャンプが得意の某兄弟や、青い俊足ネズミ、ドッと食べるのが趣味の黄色いモンスターなどです。これらは自然にマスコットになったゲーム機ゲーキャラで、マスコットキャラたちの目標とも言える尊い存在なのです。その逆でゲーム会社は自らキャラクターを立てて、そのキャラでゲームを作るという別パターンも存在するのです。有名なのが、電車が得意なあの名作で、ゲームっ子たちのアイドル的存在で何度もゲーム化されているのです。ただ元になったゲームの名残で、なぜか毎回原始人のような格好で戦う羽目になってしまったのですが、他にもゲームはあまり上手でなかったけれど、赤いメガネが光る某名人は、恐竜ゲームの主役になったのですよ。これこそ自給自足、自家栽培のセルフマスコット商法なのですよ。当たれば美味しいのです。ですが、ここが甘い罠ですに、名人や広告を立てて彼らをゲーム化するのは、諸刃の剣ということも忘れてはいけないのです。某社の広告のガチャマロシを主人公にしちゃったマロパニックは、ガチャマロパニックはご本人の残念な認知度と相まって、多くのゲームっ子たちに、誰だガチャマロってのは知らんと言われてしまったのですよ。自給自足も一歩間違うと自作自演になってしまうのです。でもレンゲドンはガチャマロの氏の人の良さそうな笑顔が大好きだったのですよ。あれは企業側が〇〇マンとか〇〇くんとかいう風にキャラを立てることもあるのです。津波マンなどは隠れキャラから始まり、とうとう主人公のゲームまで作られたのですが、知らないうちに会社になかったことにされてしまっているっぽいのが悲しすぎるのです。
羽田の某社もおにぎり大好きな少年を主人公にしてしたゲームをこさえて、彼も結構頑張ったのですが、世界的に有名になる青ネズミの出現であっという間に追い抜かれて日陰者になってしまったのですよ。まあレンゲドン自身のは取説の最後に書いてある、教授のファンなのですが、ちなみにこの胸のウサマークもアンの教授のリスペクトの表れなのですよ。このように80年代のゲーム業界には様々なマスコットキャラ、キャラ候補がいたのですよ。なるほど。そして80年代ゲームマスコットキャラの極めつけ集大成がネギアッシュなのです。ネギアッシュ？なんじゃそれ。まあこれも初版の事情で変名なのですが、適当に想像してくださいなのですよ。時には83年民間機ゲームバード何コン発登場寸前の話、ゲーム業界は戦国時代だったのです。その中にマイコンの統一規格を唱えたザミックスというゲームパソコンがあったのです。そのゲームパソコンザミックスの加入メーカーのうち一社が自社のザミックス2パソコンの宣伝のため用意したキャラ、それがこのマスコット、それがこのマスコットキャラこそ、それが、そのマスコットキャラこそがネギアシュラなですよ。なんだこれは、化け物じゃねえか。哺乳類と両生類が種族を超えて合体したキャラクターで、体はサイボーグでできているのです。哺乳類と両生類なんてが、哺乳類と両生類がなんで合体するんだ。つうかその場合、変王動物、高温動物のどっちになるんだよ。いや、そんなことはどうでもいいか。片目には、潜望鏡、片目には潜望鏡、片手には、カブトガニがつき、尾からは尻尾、そして、股間には空き缶がついてる。股間には空き缶がついてるのですよ。カブトガニに空き缶なんだ。いねえよ、そんなマスオトキャラは。そもそも、カブトガニは、カブトガニに空き缶ってなんだ？いねえよ、そんなマスコットキャラは。そもそも股間とか女の子が言うな。ネギアッシュはザミックス2で協賛したソフトハウスによって3体ゲーム化され、漫画まで連載されたのですよ。このようにネギアッシュは当時のゲーム業界をあっと言わせた伝説に、言わせた伝説のマスコットキャラだったのですに、このバブリーで雑で、大振る舞いな空気こそ80年代ゲーム業界のすごいところなのです。確かにすごいな、いろんな意味で。それは分かった、痛いほど。でレンゲ、この結局このネギアツシとやらは流行ったのか。ウニ流行ったのです。多分ネオジオ仮面くらいには。おいじゃあ全然からっきしじゃねえか。何だったんだ今までの説明は。とりあえずゲーム業界のマスコットキャラの歴史は奥深く、調べれば調べるほど謎が深まるのですよ。そうだ、ネギアッシュなんてどうでもいい。レンゲはネオジオ仮面のストラップを探しているんだろ。ウニに、そうだったのですよ。ヒック、うるさいですよ。うるさくてイブローニがクソまずいのですよ。うわ、いつの間にイブローニを持たせすぎた。いつの間にイブローニを待たせすぎた。まあ、いつまで経ってもくだらない話ばかり。ルル様はすっかり飽きてしまったのですよ。何がマスコットですか。そもそもマスコットといえばこのラブリールル様じゃないですか。ないのですか。それもわからない愚民どもはこのハンマーで叩き伸ばすのです。バカと天使が種族を超え合体した存在、そして右手にはハンマーを持つ。確かにお前はマスコットキャラかもな。プチー、うわー、ハーブでーん、これは、おいレンゲ、あったぞ、ネオジオ仮面のストラップ、これだろ。そうなのですよ。見え、あった、ありがとうなのですよ。まったく、もうなすくすんじゃないぞ。つうか、こんなの売ってたんだな。ふに、レンゲトンのお手製なのですよ。売ってないものは作るのですよ。
へえ、お前って器用なんだな。よくできてるじゃないか。裁縫は得意ですが、工作はそれほどでもないので、非常に時間がかかるのです。だから必死に探していたのですよ。恩人のアータに今度作ってプレゼントするのですよ。ネオポケくんか、ネギ足とか。おい、ネオポケくんにネギ足か。もういいんだよ、その話は。でも、アータにはとても感謝しているのですよ。今度手料理を、もう、ご馳走するのです。電源。うわあ、何をイチャイチャしてるんですか、このチェリーボーイが。うわあ、ゆるネギがまた襲ってきた、行きやがった。逃げるぞ、レンゲ。なあーたん、あの敵はしつこいのです。早くワープポイントまで逃げるのです。というわけで今回はこの辺で、ドキマジョプラスの実況プレイを終了していきたいと思います。見てくださった方々、ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、および SNS での拡散をよろしくお願いします。